鈴木福の倒し方だって。鈴木福な。確かにな。福はほぼ同期なんだよな、俺な。福はさ。あいつはもう演技もできるし、お芝居できるし、真面目だし、好感度高いし、野球もやってんだろ、サウスポーかなんかでさ。野球の能力はそんなでもないな。まだな。これからだよな。あいつが伸ばすべきはスイングスピードをもっと速くしないといけないし。福な。だ福が俺、でもそんな気に食わねえ。操作の気に食わねえ。鈴木福と武井壮で、なんか字面が被ってますみたいな。漢字2文字と名前1文字の。福と壮で。ああ、なんか被ってますね、みたいな。被りたらんとですね、許せないですね、ちょっと俺をやるって言ってくるんだったら俺だってやるわ。福、ただやっぱりさ、俺年齢の割にさ、まだ体のサイズちっちゃいよね。筋力も弱いから、もう服が来たら、操作やってやりますよーって来たら、一発もらうの、バーンって。わーっつって、俺そのぐらいじゃ効かないけど、首鍛えてるからかなり。服のパンチぐらい、ダーンってなったら、ガーンっつって耐えるから。このパーンもらうってことは、もう服ここにいるわけだ。ここに服をそのまま担ぎ合う、そのまま地面に。ピターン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 いるだろうな。そうなるだろうな、もう服だったらな。申し訳ないな。いや、ほんと申し訳ないな。頑張れよ。まあ、頑張れよ。これからだぞ、ほんと。子役から大人になる、この中間のところで。ここを、なんとかいい役一発してほしいな。俺に倒されてる場合じゃないんだけど、ほんとに。カノンも。楽しみにしてるから、お前の活躍を。カノンな。そこか、カノンは。最悪だけどな、俺。を倒す、まあ、まだマナーを倒すよりはいいよな、服を倒す方がまだマナーを倒すよりはセーフだな、マナーをやっちまったら俺はもう本当に、王でもなんだかわかんないよね、ただの本当に偉いことだ。